めちゃくちゃ使い勝手いいやつじゃないですか。めちゃめちゃ良かったですね。インスタの方に写真載せたんですけど、ばらまいてますね。レビューしてくださいっていうやつ。ツイッターのフォロワーさんでも結構提供もらってやってる人ダメですってもうまだ燃え残ってるのに。DOD のねこのグリルチャンっていうのもチャーンありますよね。チャーンはもう売ってないんです。その上にキレとかやかんとか置いて、しますキャンプ。別の道具使うんで、この網は使ってないんですけど、無理に今だとキャンプ場で売ってる薪って大体40センチぐらいあるんですけど、それが乗るんです。これが乗りますね。どっちかを。ボーンと。
美味しい、これ美味しい。お供のコーヒー、あつみんさんにいただきました。すごく美味しいです。